はい、どうも、妖怪チクニクに今回もやっていきます。3日目お札ゲット。はい、ということでね、一の試練と呼ばれる炎竜の試練、見事竜太はその心に熱き闘志を宿した。そっか、竜太やったな。これで就任にまた少し近づけたかな。そうだな、だが試練はまだ続くぞ。まずは島町様に報告。これはウィスパーかな。島町吹雪姫、あ、そっかそっか、竜神の城で床に10年前に受けた死竜の呪いは今もその体を蝕んでる。そういえばなんか顔がね、右半身が呪縛かなで侵され、右目は死竜のようになっていた。このような姿になるなんて、なんか本当あれだよな。多分この竜太が死竜になるような気もするんだけど、どうなんだろうな。ここへいらっしゃい。島町様にご報告。1の試練を突破、次は2の試練へ向かいます。ですが2の試練にはまた違った厳しさが待ち受けている。試練で命を落とす者もいます。本当に気をつけて。ということでね、私にとって弟のような存在、俺はいなくならない。いや、吹雪姉の呪いも俺が解いてみせる。行ってきます。さあ、リュウタとロボエモン、そんな二人を見つめる寂しげな島町吹雪姫。防衛軍ブリ元帥、あ、今回は防衛軍なんだ。衆が見たらどんなに喜んだことでしょう。防衛軍の仕事はないと分かっているのですが、わがままを言っていいかしら。ということで歓迎するのである。あの子を見守ってあげて。少年のサポーターは我が輩たちに任せるのである。全防衛軍に伝達する。あ、防衛軍なんだ。はい、ということでね、今回は横取りイベントです。まあ、マップの横取りね。はい、やっていきましょう。これだったんだね。はい、31日まで風流が ZZ ですね。吹雪姫が特攻でガシャという感じで、オリファルコンとかがね、またチャレンジステージ的なやつなのかな。はい、オリファルコンが倒せば横取りチケットがゲットできるかもっていう感じかね。はい、じゃあやっていきましょう。横取りはブリーたちか。はい、じゃあ行きましょう。まあ、ワイポイントが4500ないんだけど、ちょちょっと食べたらね、ガシャ回していきたいなと思ってます。ラストチャンスね。やったらあれだったよ、うどみほだったチケットがね、これ3枚かな、交換できると思います。スキルいつも2000なのに2500になってますね。なぜぼったくりにしてるのかよく分かりませんが、はい、じゃあやっていきましょう。はい、すいません、オープニングあれだったんですけど、ちょっと最初の初日2日のガチャがね、あまりにも引きたくなくて、すいません。今3日目なんですけど、佐渡羽竜太のね、正義正義のアップが来てるんで、ちょっとこっからね、ガチャはここから始めたいと思います。ジバニャもね、ビージバさんも超アップになってますね。超アップか。うん、はい、というわけでちょっと3アカウントここから回していきたいと思います。まあ、一応このリュータはね、オリファルコンのね、特攻でもありますかね。必殺技攻撃力アップなんだ。じゃあいてもあれだね、火力がないとダメなんだね。溜まった状態でスタートだから、やっぱ今回の目玉はリュータと言っても過言ではないのかな。ボーナス玉降ってくるのも優秀だしね。うん、学校側とセットして使いたいって感じかな。当たりダメージアップと受けるダメージダウンということでね。はい、まあ、ちょっとガシャはね、ここから私やりたいと思います。月か2日間しかないんだね。はい、やっていきましょう。まあ、続きが吹雪姫超アップなのかな。うん、そんな感じで、オリファルコンもゲットチャンスなんだな。
はい、やっていきましょう。なんかもうラストチャンスだけ回せばいいのかなってなんか思っちゃうけど、まあいいか。はい、で一応今回の特攻が風流が吹雪姫、一応コマさんもあるんだ。でオリファルコンがね、多分ここがガシャチケットじゃなくて、なんだっけ、横取りチケットゲットできると思う、ドロップするんじゃないかな、オリファルコンがね。うん、という感じで、コマさんがなんだあれだね、前回のウィスパーと違ってあんまり特攻、大した特攻じゃないね。せめてダメージダウン来てほしいなってのあるけど、今回は多分追加あるんじゃないかなって感じかな。キュービーとか来るのかな、キュービーこの前か。はい、やっていきましょう。ダメージアップ大っつっても必殺技がね、攻撃力アップなんで、まあ微妙っちゃ微妙だけど、やっていきましょう。そう、横取り前回ね、ブリ元帥だとね、横取りはまあなんか終盤だったらいけるからね。まあチケットがないから、とにかくオリファルコンが欲しいってやつだよね。あ、オリファルコン倒したいってやつだよね。はい、じゃあ行きましょう。お、そういえばシリーズ8周年コイン、スピーディー、ちょっと A ランク、まあいいや、運落としたかったけど、さあ頼むぜ。ああ、ありえないリリース。まあいいっすよ、ちょっと休憩だな。必殺の秘伝書を一生懸命貯めよう。あ、ラッキーミー来た。おー、リファルコン一番意味のない SSS だな。これはなんかマップダメージアップっていう最悪パターンだよ。なるほど、はい、まあいいでしょう。次の2日後頑張りたいと思う。まあでも竜太いないと特攻なしで倒せんのかな。はい、まあ、あ、イベントマップで風の祠を覗くって書いたら意味ないね。はい、という感じで繋がりやすくするんだね。正義を司る風流の中心、これなんて読むの。オリファルコンの風の祠を仕事する番人として、純粋な心を持たない挑戦者には容赦のない、突風を巻き起こすという感じですかね。はい、攻撃力とフィーバーゲージ上昇率アップって、なんかでも悪くない気もするけどね。はい、ごめんなさい。じゃあ、2番目のアカウントいきます。はい、これ2番目のアカウントでね、まだ全然進んでません。一応ね、そういう風にやると、まあ、このアカウントはね、ZZZ を持ってんだけど、ZZ もね、いつも言ってるけど、メインより多くて、なんかね、ガシャ運がいいアカウントなんですよ。なので、なんか迷信なんだけど、全くマップ進んでない時に回すとたまにいいことあるよっていうね。残念。まあでもさっきのオリファルコンみたいに、あ、必殺の秘伝書、まあ今回イベントサブアクとかはね、まあ素材アイテムを貯めるイベントでもいいのかなと思ったら、なんか来たね。よいしょ。うー、大釜ライト、あらあら、今回の SS こんなのいたんだ。さあ金行きましょう。破壊か、残念。
まあでもいいんじゃないかな。 SSS があそうなバステといるんだ。バステといいね。なるほど。はい、じゃあなんか超アップじゃない 0.2% の SSS が今んとこね、メインサブと連続できましたね。はい、じゃあ3番目のアカウントいきましょう。はい、これ3番目のアカウントで、これもまだね、全くマップ進んでないね。はい、じゃあ行きましょう。一応このね、5体で特攻なしでね、ウィスパーをゲットしたっていうね、すごいアカウントでしたね。なんかでもね、このアカウントはウィスパー限界突破させたんだよな。限界突破9まで、あ、10やんの忘れちゃったわ、そういえば。はいはいはい。まあでもリンネもね、なんとかゲットできたんだよな。だから前回は3赤と無課金ウィスパークリアだったな。あとリンネクリアか。だからそれがいいよな。だから今回も横取りクリアしたら、なんかね、クリアできるぐらいだったらいいなって感じがするけどね。はい、あっという間に来ちゃいましたね。頼むぜ。浦島にゃんでしたという感じで、はい、とりあえず確率アップ中って書いてあるけど残念でした。ちょっと竜太いないと残念だよね。竜太が今回の目玉妖怪と言っても過言ではないので。しかも今回の竜太ニョロロンなんだよね。なんでちょっとリュータを逃したらもうこのイベントサバーカとかやりようがないかな。ちょっと秘伝書をね、まあ貯めるイベントにしようかな。はい、お、8周年コインあったな。ちょっとコイン回しちゃいましょうか。両方ともスピーディーだったな。はい、妖怪三国志だね。小生スピーディー W が今日の15時からね、あ、17時か、新たに誕生するんで、妖怪三国志もね、よろしければ見てください。あとね、超ニャンボをゲットするの忘れたような気がするんだよな。はい、という感じで、さとはねりうた超アップでした。皆さんどうだったですかね。よろしければ。コメントなどで教えてください。このドラゴンのあれはミッションなのかな？ねえ、ドラゴンメダルなんとかゲットしたいですけど、ちょっと今回ね、コマさんゲットしてもお邪魔玉しか関係ないんでね。はい、ちょっとって感じですね。ヨップくんだけでも欲しかったかな。はい、まあしょうがないね。はい、じゃあとりあえず今回こんな感じにします。また次のどうなんだ、吹雪姫ゲットしたら倒せんのかな。はい、まあちょっと吹雪姫の超アップまた、したいと思います。はい、じゃあすいません、今回こんな感じです。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね、これは獅子王とクロックレディだったんだな。はい、すいません、またお会いしましょう。さよなら、バイバイ。まあまあ、また頑張ります。